大阪商業大学ピッチャーの交代をお知らせいたします。タカ君に代わりまして鈴木豪太君が入ります。ピッチャー鈴木君。東海大静岡商陽高校背番号13。大阪商業大学ピッチャーの交代をお知らせいたします。タカ君に代わりまして鈴木豪太君が入ります。ピッチャー鈴木君。東海大静岡商陽高校背番号13。大阪商業大学ピッチャーの交代をお知らせいたします。タカ君に代わりまして鈴木豪太君が入ります。ピッチャー鈴木君。東海大静岡商陽高校背番号13。Whether